得意の跳馬でチームを引っ張ります。さらに16歳の杉原、交差跳び、そしてはい、いいですよ、つながりました。伸身の2回半ひねりです。着地、緊張していたが楽しめたと平均台でチームただ一人の14点台を叩き出しました。村上は床を得意としています。はい、まずは1つ目、H難度になります。最後のタンブリング、ここも安定していました。日本は7位で3大会連続で決勝に進出しました。みんながまとまってる状態でとてもチームの雰囲気がいいので、若いチームで突っ走っていきたいです。続いて2大会連続のメダル獲得を目指すアーチェリー女子団体、準々決勝に臨みました。ロンドン大会では銅メダルを獲得した日本、準々決勝ではオリンピック7連覇中の韓国と対戦しました。日本は風への対応に苦しみます。一方の韓国、今大会も強さは健在でした。団体で2大会連続のメダルは逃しましたが、個人戦での巻き返しを誓いました。個人戦にしっかり切り替えて次はもっと頑張りたいと思います。ウェイトリフティングの女子53キロ級、八木は12位のロンドン大会から入賞を目指します。最初のスナッチ、後のない3回目で成功、精神的な強さを示しました。続くジャークも3回目、決めるか、トータルで186キロ、さあ見事に成功させました。やりかなえ八木、目標の入賞を果たしました。予選リーグ3連敗の日本代表、順位決定戦で初勝利を目指しました。開始早々主導権を握ります。相手のパスをインターセプトした山口がそのまま1人で持ち込みました。エースのトライで日本が先制、これで勢いに乗りました。運動量でケニアを圧倒します。山口しました。4つのトライを奪った日本、オリンピックで初勝利を挙げました。ではその他の競技結果です。射撃の女子トラップで中山幸恵選手は決勝に進める、初のメダル獲得はなりませんでした。ホッケー女子は予選リーググループ B の初戦でインドと対戦し2対2で引き分けました。明日の注目は何といっても体操男子団体の決勝です。2004年のアテネ大会以来の団体金メダルを目指します。明日のこの時間もどうぞご覧ください。関東地方のニュースをお伝えします。台風5号は日本の東の海上を北上していて、気象庁は関東の沿岸や伊豆諸島では高波や強風に十分注意するよう呼びかけています。気象庁の観測によりますと、台風5号は午前9時には日本の東の海上を1時間に30キロの速さで北北西へ進んでいます。中心の気圧は980ヘクトパスカル、最大風速は30メートル、最大瞬間風速は40メートルで、中心の北東側280キロ以内と南西側170キロ以内では風速25メートル以上の暴風が吹いています。伊豆諸島や関東の沿岸ではうねりを伴って波が高く、海上はしけとなっています。台風は今夜には関東の東の海上に達する見込みです。関東の沿岸や伊豆諸島ではさらに波が高くなり、明日にかけての波の高さは千葉県と茨城県で6メートル、伊豆諸島南部で5メートル、伊豆諸島北部で4メートルなどと予想されています。
また千葉県や茨城県の海上や沿岸では北寄りの風が強まり、今日の最大瞬間風速は30メートルと予想されています。気象庁は高波や強風に十分注意するよう呼びかけています。一方、関東地方は今日も各地で30度以上の真夏日となっています。日中の予想最高気温は前橋市で35度、東京の都心や横浜市で33度などと厳しい暑さが続く見込みです。気象庁は日中も冷房を使い、こまめに水分を取るなど熱中症に十分注意するよう呼びかけています。昨日、千葉県銚子市の沖合で開かれた釣りの大会に参加した男性4人が乗ったプレジャーボートが消息を絶ち、海上保安部は捜索を続けています。消息を絶ったのは、銚子市の沖合で開かれた釣りの大会に参加したプレジャーボートコンチネンタル号で、神奈川県厚木市の56歳の男性など4人の男性が乗っています。ボートは昨日午後3時過ぎの無線更新を最後に連絡が取れないままで、銚子海上保安部は巡視船などを出して捜索を続けています。ボートに乗っている銚子市の山口俊夫さんの父親吉春さんは NHK の取材に応じました。皆さんこの夜カクテルなということで、ありますんで、ただ無事に、帰ってくれればなと、そういう気持ちでいっぱいです。リオデジャネイロオリンピック柔道男子66キロ級で銅メダルを獲得した海老沼正史選手の地元栃木県小山市でも、地元の人たちがメダル獲得を喜び合いました。海老沼選手の母校の体育館には、海老沼選手が幼い頃に通った柔道クラブの後輩などおよそ150人が集まりました。そこがすごいと思いました。努力が実った結果なんで、やっぱりまあ、おめでとうと一言言いたい、みんな喜んでるし、彼らも素直にちょっと喜んでもらいたいなとは思ってます。神奈川県鎌倉市の鶴岡八幡宮で、夏の夜を彩るぼんぼり祭りが開かれています。鶴岡八幡宮のぼんぼり祭りは、鎌倉にゆかりのある芸術家や文化人が書いた書や絵画をぼんぼりに仕立てて境内に掲げる催しです。大リーグ通算3000本安打を達成したマーリンズのイチロー選手や、先月31日に亡くなった元横綱